こんにちは、板垣です。今日は新しい機材のお話ですね。開封のお話です。以前のね、山動画で先週、やりましたけども、ちょっと反省点がありまして、音の取り方ですね。マイクをカメラにつけてたんですけども、それだとね、やっぱマイクの性能もあるんですけども、カメラの AF 駆動音、レンズがピント合わせるときにね、カクカクって動くときのカクカクって音が入っちゃってたりとか、あとは、まあ、場所によってですね、こうやって離れて撮るとき、遠景で撮るときにですね、声が全く入らなくなってしまうという問題もありました。だから離れて撮るときはすごく大声を出さなきゃいけなくなるんですけども、やっぱ山でね、あんまり派手にギャーギャー言ってるのも迷惑になるので、そういうことは避けたいというので、今回は、ワイヤレスマイクを初導入したいと思います。で、ワイヤレスマイクっつうと結構、まあ、ピンキリがあって、まあ、本当にプロ用のものから、ちょっとなんてセミプロ用というか、まあ、4、5万ぐらいのレベルのもの、そして今回、だいぶ安価に、導入できる Bluetooth 製のワイヤレスマイクというのを買ったので、そちらを紹介していきたいと思います。じゃあ開けてきますね。これ今回はいくらだっけな、2万円しないぐらいだったか、2万円、あ、納品書書いてある、価格書いてませんが、おお、ちっちゃい、ちっちゃいものはこんな段ボールに入ってますね。こんな感じです。なんかあのソニーのアクションカムを買った時と同じような外装というか、おーおーおお、いっぱい物が、付属品が入ってますね。まずこれが本体ですね。なんか同じようなものが2つ、見えていると思うんですけども、これが実はマイク本体と受信機本体なんですね。こっちが受信機、こっちがマイク、このね、まあ、見づらいと思うんですけど、穴がちょんちょんって開いてて、マイクになってます。これ、まあ、なんでこういう風に双子のような形になってるのかはちょっと理由が分かんないんですけども、なんかね、あれなんですよ、これワイヤレスマイク以外にもなんかインカムというか、ちょっと離れた人と連絡を取り合う時ための一対一でね、に使えるらしいので、そういう用途を考えてこうなってるのかもしれません。はい、付属品ちゃかっと、紹介しましょう。これモニター用のモノラルのイヤホンがついてますね。これはなんだろう、これはね、あの腕とかにつけるバンドですね。あのたまに使い方として、子供のね、撮るときに子供がすごい遠く行っちゃったときに子供の声が取れないよっていうので、腕につけさせて収録するバンド。そしてこれは風防ですね。多分ちょっとなんか作りとしてはなんかちっちゃい水泳棒みたいな感じになってますけども、風防が一応ついてます。風のノイズを遮るものですね。そしてこれもなんか、これはキャリングケースですね。ただの、ちょっと高級感のあるものになってますが、キャリングケースがついてて、あとこれは普通のピンのコードですね。カメラ本体と受信機をつなげるためのコードがついてます。あとマニュアルがあって、保証書があって、モニターもう一個ついてる、さっき言ってた、近くで連絡を取り合う用の、イヤホン2つくっついてました。そしてこれはなんだろうな、耳にかけるのかな、ちょっとわかんない、説明書を見ましょう。わかりました。この、モノラルのイヤホンをここにかけて耳に引っ掛けるためのものでした。はい、ここを、あ、開いた、開けると蓋がパカッと、あ、蓋がね、どっか行かないようになってていいですね。これは 3A ってことは単三電池ですねが、2本必要なのかな、嘘でした単四電池ですね。単四電池が1本ずつ必要です。この間 Amazon で買った Amazon Basics ブランドの電池ですね。多分充電されてると思うので、
これを入れてきます。ではとりあえずレシーバーの電源をオンしてみますか。あ、LED が、青い LED がついてますね。ピコピコ。そしてちょっと説明書を読みます。この青い点滅は、マイク側を探してるっていう印みたいですね。なのでこのマイク側もパワーオンにしてみると両方、あ、もう点灯に変わったですね。これで一応リンクがもう済んだってことになると思うんで、じゃあ実際に音を取ってみますかね。はい、レシーバーの方にピンの端子をつけたのでこれをカメラにつけます。ちょっと音が揺れますね。一回これ今カメラ内蔵の音になって、失礼しました。全然音が取れてなかったですね。これ今レシーバーで、あのモニターのね、イヤホンつけてみて、そうするとこのマイク生きてるんですよ、めちゃめちゃ。なんだけどこっから、ピンでいった音がカメラに収録されてないのはなんでだろう。なのでちょっと考えますね。レシーバーでしょこれ。はは、これマイクでしょ。大変失礼しました。10分ぐらい悩んで、もう一回説明書見たら完全に私のミスでした。これレシーバーね、端子が2つあります。イヤホン端子と、赤い色をした端子があるんですけども、録音する場合はイヤホン端子にピンのプラグつないでカメラにつなげるんですね。そしてこの赤いのは なぜか何かというと外部マイク、他のマイクを使うときに挿すとこなんですね。いや、それ知ってたんだけどこういうミスをするね。では警報灯を減らしてもう一回つないでみましょう。今これ本当はあんま録画中とかにやっちゃいけないと思うんですけど、しょうがないですね。で今撮ってるピンマイクを外して、今これカメラの内蔵マイクです。そしてつないで入力されたかな、音が。そしてこのマイクで喋ってみます。はっはっはっは、いかがでしょうか、いかがでしょうか、はっはっはっは。はい、というわけでめでたく、マイクの接続ができて録音もできました。今ね、ここにぶら下げてるのがマイク、この本体のね方のマイクなんですけども、これまあ簡単に使うときはこうやってもうこう襟のところにねこのままぶっ刺してしまう、そういう使い方ができます。さて、音の方いかがでしょうか。なんかね、さっきちらっと確認した感じだと全然ね、いい音っていうか、結構シャリシャリっとした、聞き取りやすい音になったと思います。本当のね、あの録音、歌とか声とか録音する場合にこの音質っていうのはいいのか悪いのかちょっと分かんないんですけども、ちょっとキンキンとくるような明瞭感のある、音になってると思います。なんでね、まあでさっき言った通り、この赤い端子に、外部マイクをつなげると、そのマイクでの収録を、Bluetooth で飛ばすこともできるので、それもちょっとやってみますね。動画の冒頭で使ってたのがこのオーディオテクニカのピンマイクですね。でこいつを今ブスッと刺しちゃいますね。今、あ、刺します。あ、刺しました。音量の音質の変化いかがでしょうか。もう一回戻しますね。これを抜いて喋ります。あいうえお、いかがでしょうか、いかがでしょうか、もう一回さし、いかがでしょうか、いかがでしょうか、録音されてればいいんですが、いかがでしょうか、いかもう一回じゃあ録画をチェックします。はい、確認してきました。今ですね、これ聞いてみたんですけども、まあ大差はそんなにないと思うんですけども、この、ね、外部マイクと本体の内蔵マイクと、ただこっちのオーディオテクニカのピンマイクをつけた時の方が、なんていうんですか、低音部ですねの、幅広がりがこう録音できてたと思います。は割と上面というか、まあ聞き取れる音声重視という感じで今つなげましたけども、こっちはもうちょっと収録音声というか、ちゃんとしたものとして使えるような音声になっていると思います。なので今まで通り、このねオーディオテクニカのマイクをこっちにつなげてという使い方をするといいかなと思います。
なので今までですねこういう、ね、延長コードマイクにつなげてあのピンマイクつけて喋ってたんであの物をでっかいものを紹介するときとかね外で喋るときとかってコードを気にしながらやんなきゃいけなかったんですけどもとうとうコードから解放されました。なのでいくらねこうやってカメラから離れてもこうやってガーって動いても全然、影響を受けずにしっかりここで音を収録することができるようになりました。これはねかなり画期的じゃないでしょうか。いいですねこれはね。こうやってもこうやっても全く影響を受けません。はい素晴らしい。ただこのマイク、ワイヤレスマイク弱点というのも一つあります。というのはこの無線方式は Bluetooth を利用しているので一度この入力された声の信号がデジタル変換されて、受信機の方に行ってるんですね。なのでその分、1秒とかね全然かかんないですけども映像でいうと数フレーム単位で、音の遅延が発生してるんですね。今これ遅延が発生している状態で喋ってますけども、気になりますでしょうか。あゆえおかきくけこ、あ全然言えない、あゆえおかきくけこさしすせそさしすせそさしすせそ、いかがでしょうか。どれぐらいディレイが感じられるか、まあもしね気になるなと思って、例えばなんかこうなかなかうちのチャンネルではないですけど爆発がするとかね、こうバットでボールを打つとか、なんかキンキンって楽器を鳴らすって時に音がちょっとでもずれてると気持ち悪かったりするんですけど、この喋りでどれくらい、気になるかどうか、これは今後使っていくうちでやっていくんですけども、そうそう気になった場合は編集でちょっとずらせば、元通りになるので、そんな大変な作業じゃないので、これはそんなに気になるところじゃないかなと思います。普通にこうやって喋るぐらいだったら気にならない、特にねあんまりこう唇を強調しないでこんぐらいのいい感じの音素だったら気にならないんじゃないかなと思います。はい、というわけでね、せっかく部屋も広くなったのでね、もう本当にこのケーブルから解放されるというのは素晴らしいですね。まあ部屋の中でね限界があるんですけども、この Bluetooth の電波なんと、最大スペックで 50m まで飛ぶらしいです。なので、まあ、例えばですね、まあ、山とかでも、こう、まあ、置き撮りするとき、ね、カメラを置いてもうこれで音を収録しておけば喋り声がなんと収録できると、まるでね本当にテレビの、ロケの収録のようなことができるわけですね。そして、まあ、これちょっとダサめなんですけど風防もついているので、風の音も気にならずに収録できるかと思います。なのでね、ちょっとこの動画で足りない部分をまた今度ねフィールドというかちょっと屋外でも撮って試したいと思いますね。本当にこれは画期的です。以上ですね、この2万円ぐらいで買えるソニーの Bluetooth ワイヤレスマイク ECM-AW4 の紹介でした。それでは。